もう一つ、はい、35歳女性の方、三好市の方、本名でも寺坂さん、たえさん、毎年おばあちゃんが作ってくれた、これ頬葉寿司、そう頬葉寿司、世の中の頬葉寿司よりも具沢山でボリューム満点、もうおばあちゃんが作ってくれないけど6月になるといつも思い出して食べたくなります。でも頬葉寿司もね、食べたことあるでしょ、はいはい、ひだでね、頬葉の中にお寿司、うん、ね、あれ意外とね、あれ麺魚ですかね、あれサーモンが入ってますね、サーモンが入ってるね、はい、あれ結構美味しいんだよね、なんかなんかね、あれもね結構美味しいものが余計ある。いや、日本とね、うん、韓国、そうやって考えると食べ物は本当美味しいものいっぱい、お米を上手に食べたり、お野菜を上手に食べるっていうところでは、うん、私は逆にあのイタリアとかフランス料理が皆さんね、もてはやされますけど、うん、本当に素朴に美味しく食べるのはやっぱり私は一番好きなの、実は和食なんです。でその次に韓国、なんかだったのお出汁がやっぱり日本文化って出汁の文化がすごいと思って、はいはい、韓国はね出汁はどっちかというとお肉か、うん、いりこのお出汁なので、カツオみたいにそのプーンといい香りをするというよりは、割と大豆の今日のお味噌、ああいう味噌とか、うん、ああいうスープになっちゃうんですよね、お肉か。そういう考えと、あの日本のお味噌汁もそうですけど、うん、やっぱお出汁文化ってすごいと思う。ああそうだよね、ね、出汁だもん、出汁、出汁ってどうやって書くのかなと僕思ってね、出汁ってデジルと書くんだね。そうなんですよ、そうそうそう、ね、うちの料理はね、逆に韓国料理でもあっさりして美味しいな、割と出汁をちょっとこう上手に考えて取って作って、キムチもそうですけど、すべて昆布とか椎茸とかお出汁をちょっとこだわって作ってるので、割と皆さん美味しく食べてもらいます。今日の昆布の佃煮がありましたでしょ、はい、あれはあのなんで、あのキムチの元です、配品利用で、そうですそうです、そうです、デサイクル、僕ね、いつもね昆布で出汁取るとね、分厚いやつだったりなんかするとね、はい、ああもったいないなってんで、これちょっと半分割いてそれ食べたりなんかして、で置いといて、またでおかかで食べたりする、あのもったいないな、あのまま捨てちゃうのもったいないなと思うんですよね。そうですそうです、はい、ただもうあの美味しいお醤油とお砂糖で煮るだけなので、ね、リサイクルだもんちょっと本当にね、ちょっと上手に使うと捨てる、お野菜って捨てるものないって言いますよね、全部食べられる、はい、全部きれいに食べれる、皮も全部いただける、皮もね、だからやっぱ安心して食べれるものを上手にね、あの皆さん探されて、はい、きれいに食べるのが本当にいいことなので、はい、